ジャンプ流体感カラー作画。関東カラーに使われるコロ先生を描いていきたいなと思います。アニメ化するまでコロ先生の刀身なんて考えたことなかったんですけど、どうやら5刀身ぐらいらしいなということが連載1年ぐらいして分かってきました。持ってる小道具はアシスタントさんに書いてもらう予定なので、とりあえず手まで行きます。ちょっと完全に球だと思われてる、球体だと思われてることが多いんですけど、ちょっとだけ下膨れにするんです。その下の方が膨らんで、ちょっと重力に負けて下膨れになってるように見するとちょっと可愛くなります。裏から見て
バランスが崩れてないか確認します。こんなもんじゃない。はい、下書き完成です。だんだん連載がもう進んでくると本当に下書きをすごくいい加減にやるようになるんですよね。その割とそのどこのとこに線を入れたらいいかっていうのがはっきりしてきて、なので割と今回これでもちょっと丁寧に書いた方で、もう本当に慣れっていうか、ただそのちょっとでも疑問に思ったらちゃんとそれはすぐ裏から見たり確認して直すっていうことですね。そこを怠ると最終的にバランス形が単純なキャラだとこの曲線上下である程度ほとんどの線が引けてしまうと、ということで、今回もそんな感じでやっていこうかなと思います。もちろんこれあんまり本来はやらずにフリーハンドで描いた方がいいと思うんですけど、自分の場合もどんなに綺麗にペンをやっても限界があるっていうことが分かってきました。そういう場合自分が、定規なしで描くことにこだわるか、お客さんに綺麗に見てもらうかをどっちかを取るっていうと、もう迷わず使っちゃった方がいいかなと思います。人物とかになると線が複雑になりすぎるんで、ほとんど使えないっちゃ使えないですよね。コロ先生だからできるという。当然今使ってるのがミリペンなんですけど、ミリペンだと強弱がどうしてもつかないので重ねたりとかミリペンを変えたりしてなんとか強弱をつけます。あとはミリペンの強みとしては本当に強弱、太い線は太い線っていうことがすごく分かりやすくて、 G ペンとかに比べて細かい加減とかが必要ないので、まあ漫画家は10年やってというのもなんですけど、初心者向けではあります。曲線定規はあくまで、綺麗に見せるための手段であって、全部が全部使ってしまうと非常にわざとらしい絵になってしまうので、ちゃんとフリーでやるとかやりましょう。基本的には今やってるように、アウトラインから太いところから入れていくと、分かりやすいですね。
とは、まあ、この絵ではあんまり機会がないんですけど、ベタをするベタが入る予定のアウトラインは あえてもうマジックみたいなゴム太のミリペンを使ったりするとベタ塗りが楽だったりします。慣れてくるとそのアシスタントに振り向けるそのベタ向きの絵っていうのはそこだけその太くするとそのアシスタントの作業時間が早まるので全体的な作業時間を早めることにもつながります。ズボンにはベタが入る予定なのであえて線の強弱とかもつけないでやっちゃいます。丸ペンを使ってみます。どうしても同じ画材ばっかを使って描くと、なんか単調な印象になってしまうのでペンタッチをちょっと違う線が入るだけでも少し、読者の中では複雑な絵として映ります。特にシワのラインなんかは払いが重要だったりするので、こういうつけペンを使ったりすることが結構多いです。この曲線定規だけで描けるデザインというのはまあ言うまでもないと思いますけど非常に楽です。その迷いが普通やっぱ線はブレたりして迷いが生じてしまうものなんですがこうと決めたら引けてしまうのでだから楽をしたい方はこのような造形のキャラクターを作ると非常に楽だと思います。ミリペンはどうしても強弱が弱いのでこうやって、補強するとこう補強して線の強弱をつけてあげないとペラッとした絵になってしまいます。
あとは荒れた線をきれいにするためにホワイトを入れます。自分がよく使うのは、この耐水性のカラーインクです。これをしばらく、置いておいて上澄みと下を分離させて、その後で上澄みを捨てると濃いものが出来上がります。それで、G ペンにつけてやると、結構 G ペンで線を引く感覚で、ホワイトの線が引けます。さらにこういうところで、自分の場合光源が左上から来るんで、修正を使って、この均一だった線を少し細くすることで、光源の方が細くて、大体その G ペン丸ペンを使うというのが基本で、で自分もそうで、その G ペン丸ペンがうまくなんだけは漫画家じゃないと思ってずっとやってきたんですけど、連載4年ぐらい前の連載よって持ちともうまくならず、これはいかんと、そのこだわりも大事だけど、とりあえずお客さんに綺麗に見せなきゃ、その綺麗な絵をであるようにする方が先決だと思って、そっから先はそのうまくなるっていう方法よりも、下手でも綺麗に見えるっていう方法、まあこれは自分で言うのもなんなんですけど、それを優先的に探しました。ちょっと今見ててひょっとしたらズリって思った方もいるかもしれませんが、もし上手い人は本当にちゃんと G ペンとか、まあ今だったらCG とかあると思うんですけど、それを迷わず正攻法で行くべきだと思うんですけど、どうしても上手くならない人で、そういう人がもしいらっしゃったら、少し視点を変えて、近道でも何でもいいからやってみるべきで、やってみるのもいいんじゃないかと。では次は、ベタに入ります。とにかく塗れるところからガーッと塗って、細かいところを、後で整えていくっていうのが時間的にはすごく早く済みます。手ベタも終了です。カラーなので少しだけ、白い部分を多めに取ってあります。
けど、濃い色を塗っては薄い色で引き伸ばして薄い方に、塗っていったりとか、そういうのを繰り返すと割と滑らかな、この濃いとこと薄いとこが滑らかになります。手なんかは顔より若干少ない色数で済ませます。もちろん同じ色を使った方が、同じ量だけ手間かけた方がいいのは決まってるんですが、特に連載とかの忙しい中で挟む作業となると、少し早く上げることとかを考えなければいけないと。でそういう時にやっぱ顔は一番大事なんですが、その他のところで、うまいこと抜けるものは抜けるっていうことを意識しておくと、週刊連載の時に困らずに済みます。カラーに限らず一つ言えるアドバイスとしては、まあこの絵じゃよくわかんないと思うんですけど、キャラの中に、特に主人公キャラの中にベタは効果的に入れた方が絶対にいいです。なぜっていうのは、連載していくとどうしても背景入れる暇がないとことか、そういうとこが出てきてしまうんですが、そこで画面の中にベタの、面積がわりかしあると、割とそれでごまかせたりします。で、あの画面の中がピチッと閉まったり、でそういうのがないとすごく真っ白な原稿に映ってしまうので、なんかそれをごまかすためにまたいろいろ背景入れたりとか、そういう回数は多くなってしまいます。
各コピックに共通することはなんですけども、そのムラが出ないように何度も重ねて塗ると、それがまあ第一なんですけど、今回ちょっとそのコピックが切りかけてて、あのカスカスになっちゃって、そういう時は本当にムラになっちゃうんで、なるべくならないようにはしたつもりなんですが、コピックってやっぱりどうしてもみんな同じ色なんで、慣れた人だとどの色使ったなとかいうのも分かっちゃうんで、まあなるべく分かりやすすぎる色にはしないことも、まあたまには心がけます。目なんてこれ避けて塗ってたらもう時間かかってしょうがないんで、目はもう目ごと塗ってしまって最後にその目の真ん中の光を当てると、まあとにかく時間短縮のためにいろんなことをやっていて、その工夫の一つでもあるのかなと。ジャンプ流変身創作の現場から、こんにちは、暗殺教室作者の松井由生です。今から仕事場の方を紹介させていただきたいなと思います。じゃあちょっと軽くぐるっと回ります。だいたい、この4つが、普段入ってるレギュラーのアシスタントの机で、ちっちゃい1つが、最後の2日目だけ入るアシスタントさんの机になります。まあ、定規とか、あとトレースの時に使うトレース台とか、こういうのはだいたい共用で使ってます。ここにあるのが、指示表ですね。アシスタントさんに、分かるように、どのキャラにどういうトーンを貼るかとか、そういうのを描いてます。で、さらに、詳しく見たいときには、アシスタント一人一人にファイルを渡してまして、このようにどのキャラにどういう特徴があるか、スカートが長めとか細めとか、そういう特徴も書き加えてあります。ここら辺は連載前に書いたラフですね。だいたいどんな感じの表情かなというのを。だいぶ絵柄変わってますけど、あとは、アシスタントさん向けに、これは、仕上げの時に必要な細かい髪の毛の毛先の修正とか、そういうものの指示を出してます。この LLSS 書いてあるのは、体育着着た時の、半袖とか長袖とか、スカートが短いか、ショートパンツか、ロングパンツかとか、そういうのを指示したものです。でこちらが教科書です。これも、どういうトーンを貼るかとか、そういうのも指示してあります。こちらが、銃ですね。なんか一巻きだけ残して、ちょっとこう後のやつのために残してやったみたいな、こう いいことをした気分で出られるのが非常にこうイラッとくる。こちらのサインが映画の主演の渚役をやった山田涼介さんのサインで、こちらのサインが、アニメの方の 主役渚役をやった淵上舞さんのサインです。もう言わずと知れた地獄先生ヌーベイのサインで、ドラマ化に際してまた連載が始まった時にお祝いコメントってのを寄せたら、額入りのすごい豪華なカラーのサインをいただいて、これ本当にありがたくて、しかも小学校の頃すごいね、夢中になってた漫画なんで、すごい嬉しかったですね。こちらがだいたい使う資料を入れてある資料棚ですね。だいたいこういう、絵的なものから、あと今回は学問が主題なんで、こういう問題集みたいなのも入ってます。こういうのからテストの問題とか黒板の板書とか、それの資料にしています。でここが、僕の仕事場になります。まあ、こっちの本棚はなんか資料っていうより趣味的な部分も多いんですけど、昔から大好きな漫画とか、そういうのが割とここら辺とかに詰まってまして、その後買い足した漫画とかがこっちに入ってたりします。中にはやっぱり漫画で、アシスタントさんにこういう効果って伝わらない時があったりするんで、そういう時は漫画とかの、シーンを見せて、こういう感じの仕上げしてくださいっていうこともしたりします。最近ってわけじゃないんですけど、3月のライオンとかはもう早く次の巻出ないかなって思ってたり、あとはカクカクシカジカとかあれ見てて、まあ漫画家的にもまあ共感すべきとこもあるし、やっぱりあの方のストーリー力っていうのにすごい酔えるし、まあやっぱすごい方だなと思いましたね。
今回本当に幸運な形というか、すごくそのグッズ化しやすい形、まあもちろんもともと最初からそれをすごく意識はして書いていたんですが、思いのほかすごいいっぱいグッズを出していただいてて、やっぱり、そういうメディアミックスを考えながらやってきた漫画の象徴としても、やっぱりこういうちゃんとまとめて置いておきたいなっていう思いがありまして、新しく棚を買ってここにいっぱい置かせていただいてます。自分の場合はこの狭苦しい机で大体全部やっちゃいまして、カラーとかやるときは、ここから、コピックを引っ張り出してここに乗っけて使ったりしてます。ペンにこだわりはむしろなくて、むしろそのお気に入りのペンとかあってもそれが、売り切れになっちゃったりすると、特に今やっぱりどんどんデジタル化が進んで、今まであったグッズがなくなる、今日はなくなるっていうケースが結構多いんで、なるべく一番売ってるやつを選んで筆を選ばずというか、そういう感じでやってます。こちらが、プロットですね、各輪ごとのプロットがこんな風にダーッと書いてありまして、昔はファミレスとかで手書きでこういうのを書いてからそれをネームに起こしていたんですが、今はパソコンの方がやっぱ便利ですね。そのなんか思いついたらすぐ差し込めるんで、例えばこれがコロ先生を、救いに宇宙に行くとか、そういうシナリオなんですが、まずそれをざーっと全て、やることを書いておいて、で他に細かくやることが見つかったらここにこう挟んで書き足していって、どんどんシリーズを減るごとに、そのプロットが充実していくわけですね。でそんな感じで、書いていって、で書き終わったプロットはもう消して、次の話をこう一番上に出すようにして、書いています。連載、そうですね、本当に、準備期間が、3ヶ月以下だったので、一気に全ては決めきれなかったんですが、それも、1話目の原稿をやってる間とかに大体決めていって、どういう設定で、コロ先生の弱点が徐々に明らかになっていくとか、どういう行事をやるとか、あと、E 組以外のスクールカーストの模様だったりとか、そういうできることを一通りざっとこう書き出したものになりますね。でこれをさらに、1ヶ月ごとに、今もう随分進んでるんで12月だったんですけど、今最初はこれが4月からありまして、4月から、この月には何をやるっていうのが、決まっていて、それもやり終わったら消していって、どんどん、次々に進んでいくと、そういう感じで、プロットを作っています。ここで、どんだけ綿密にプロットを作れるかっていうので全然出来栄えが違ってくるんで、自分の中では一番大事にしてるシーンですね。こちらは次に出る単行本の表紙の打ち合わせで、デザイナーさんと何度もキャッチボールしながら作っています。チェックにしようかなと思ってるんで、チェックの中でコロ先生をどうやって生かすかなっていうことを今考えていて、いろんなチェックのパターンを出してもらって、このチェックをじゃあこのように生かしましょうっていうので何度もキャッチボールをして進んでいくと、これなんかは12巻の表紙、から取ったバッグなんですけど、まあいかにもこう使いやすそうというか、ちょっと見るとそのブランドのバッグみたいという、実際これすごく無料配布だったんですけど大人気で、あっという間に、持ってかれて、そういう展開のしがいがいっぱいあるというか、例えばここ、ちょっと戻るんですけど、そのコップ分かりますかね、あれもこの柄が使われてまして、そういう商品展開しやすい柄っていうのをすごく考えて、あと色とか表情とか、考えながら作っています。ここら辺いろいろファイルがあるんですけど、これなんかは1話目のネームですね、さっきみたいに急増というか本当にもう3ヶ月以内でスババッと書き上げたネームなんで、コロ先生に肩がすごいんですよ。ものすごい怒り方で、実際これのネームを書いてから連載の原稿のネームに入るまで、コロ先生の姿をちゃんとペン入れ込みで書いたのが3回か2回かそんぐらいしかなくて、だから、この書きながら絵柄を仕上げていったっていう形になります。そうですね、これとかはものすごいロングパスにはなりましたが、まあ今ちょうど終えたところで、本当にこれのシーンをやっと回収できたなっていう時はすごく感慨深かったですね。本当に
数人しか、年間数人しか新連載が許されないとこで、しかもやっぱり日本一売れてる漫画と一緒にできるとか、本当にたくさんの人が見られるっていうことの、その、一生に一度二度しか、ほとんどの漫画家が味わえない、どんなに幸運でも味わえないっていう、すごく、レアなチャンスなんで、もしそういうチャンスを手に入れられるっていうことがあれば、本当に全身でそれを、楽しみに、やっていただきたいなと思います。何かができなければ、例えば足が速くなければ選手になれないとか、力が強くなければなれないとか、そういうものではなく、ね、どんな弱点も、プラスにできる、絵が下手なことですらも、逆手にとって売りにできるってことを自分自身がその身をもって学んできたりしました。例えば、この単行本の表紙とかですけども、自分の絵で、売れる単行本の表紙を描こうと思ったらいろいろ限界があると。じゃあどうしよう、コロ先生の単純なデザインも、逆手にとって、自分の画力がないことも逆手にとって、究極レベルにこの単純な、単行本にしたと、案の定それが、狙いが受けて、すごく多くのお客様に、手に取ってもらったりしたんですけど、とにかくどんなものでも、弱点ですらも漫画では長所になったりすると、自分が、この漫画で言ってることは弱者戦略なんですけども、それも、つまり自分に絵がダメだとか言語力がないとか、そういうことも、使いようによっては全然武器になると、なので、もし本当に本気で漫画家を目指されるんであれば、そういうとこも、使ってみたり、とにかく戦うことを諦めなければ何かしらものになると、それは自分は思っていますので、頑張ってください。あとは、まあ、そういう弱者戦略的なものはこういう暗殺教室に、書いてありますので、ぜひお買い上げいただけたらありがたいなと思います。ジャンプ流実技漫画テクニック第6回仕上げ。今回は原稿を完成させる際に確認すべきチェック項目を紹介しよう。まずは消しゴムのかけ忘れをチェック。下書きの消し忘れや枠線からはみ出した鉛筆の線を丁寧に消していこう。続いてゴミや汚れがないかチェック。消しゴムのカスは羽根ぼうきやティッシュペーパーで丁寧に取り除く。トーンの切れ端はカッターなどで慎重に剥がそう。続いて線のはみ出し。イラストを汚さないよう注意しながらホワイトで消していこう。トーンの剥がれがないか確認。剥がれているところはトレーシングペーパーなどをかぶせ、ヘラできれいに圧着しよう。修正ができるのはこれで最後。納得のいくように細部までしっかりこだわろう。チェックが済んだら最後にセリフを入れよう。入れ方には決まりがあるので、しっかり覚えて作品を仕上げよう。吹き出し内のセリフは鉛筆で直接書けば OK。 印刷したものを貼り付けたりする必要はないぞ。セリフに誤字脱字がないかもチェック。特に作品オリジナルの固有名詞の間違いは作者じゃないと判断できないぞ。絵の上に文字を載せたいときはトレーシングペーパーを使用。まずはトレーシングペーパーが剥がれないようテープでしっかりと貼り付けよう。続いて
トレーシングペーパーがずれても元の位置が分かるように枠をなぞろう。枠をなぞり終わったら鉛筆でセリフを入れたい位置に書き込む。最後にセリフを線で囲んだら完成。最終的にはこのような作品になる。ここで作ったものが読者に届く。作品に悔いが残らぬよう